え待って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 。ちょっと待ってちょっと待って。ガレン来たー。次リーシン練習させて。いいよ、めっちゃむずいよ。てか、初めてじゃない？レーシン使うなら、ワールドジャンプ系できるチャンピ初めて。オン。ワールドジャンプぎこちないとね、ワールド置いたとこまで歩いていくよ。ちなみに。ナミ AD 気違いじゃん。そうだよ。嫌なんだけど。これは嫌じゃないよ、ちなみに。あ、AD だ、あいつ。そうだよ。は嫌なんだけど、もう、やるの。いや、本当にバカ野郎じゃん、名前の通り。お前猫ばしにかんな。あ、そういうトップか。生きるわけないよ、勝ってんのこれ。ワード置いてあげた。弱波。アニビアス、あれ、売れんかな。ああ。もうやめないんですけど。トップにエリーシンがおる。えよ。
うん、弱い。いやー、待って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 。ノーマルなんです。すみません。ずいぶん反抗的じゃない？知っとるわ。うぜえこいつ波。お前、お前誰のおかげできるだと思ったの？死ねや、ゴミが。はぁ、もうやりたくないっていうのが本音ですね。うん。意味わかんねえ。
これ、波 TF いっとるな。気違いだろ。いやー、ワード置くべきだったな。おナイス。てか、ミッドが負けてるせいでめっちゃ来るんだよね。トップも落ちて。あれ出ちゃったな。
これら橋本。あ、帰っちゃったか。いや、TP あるから、いけるよ。来れる。うん。いいよ。あー、サイレンス、サイレンス。ギャー。うん。そりゃそうなんだ。これ無理、リーシュンは無理絶対。そりゃそう。っていうか。マジで当たらなかった。あー、ミスった。死ねや。あ、当たんねえ。もうやだ。し。いやもう、やめようやめようやめよう。おい、やだな、み ADC。バカなんじゃないの？何考えたらそうなんの？恥を知ってほしい。なんで俺をこんなに信用してんだ、意味がわかんないんですけど。
トップ行くわ。やばー。いや、それは、パワーダイブされるんですけど。下がります。リシモルは、リシモルは。行きそう。行きそう。死んだね。くっそ、やっちまった。いやー、もう分かったんだけどなー。いやー、無理だ。フラッシュ開けべきだったな、あれは。少し助かった。やっと村までだし。何買おうかな。まあ、普通に、充電行こうかな。あ、ミスった。うるせえ、知っとるわ。えまあって感じ、本当に。ありですかな。マジ波のせいだな。もうちょっとやれたのにな。で、この時間帯でキルも取ってないで、ここまでスピードできたんだから。意味がわからん。波 AD が意味がわからん。かっすぎる。マジつまんねえ。いや、マジつまんなかった。波じゃなかったら殺してほしい。何個もあったのにさ。神ゲーかいや、マジつまんなかった。俺さ、トップでずっとさ、シコシコ、猫ばしとっただけなのにさ、ぐしゃぐしゃになってたやつの間にか。いや、クソ面白かったわ。すごいな。久しぶりにブロンズって感じだったな。やばくない超面白かった。ピックやばくない？なんでバカ野郎招待されたんだ。
した誰か。いや、しようじゃん、バカ野郎しようだよ。もう猫は頑張って830までしたのに。超猫はしとった。最初サイラスだと思った。マジもうね、俺が楽しんでるっつっても本当にやめてほしい。これからだってエズリアルさ、2個完成してさ、次やっと、まだ魔力上げてさ、気持ちいいってなる時間帯じゃん。勝てると思うんだよ、ね、あの試合。お前一人でキャリスキルだ。無理だよ。絶対無理だよね。じゃあやめた方がいい。むしろいい。あそこからどんどん気持ち悪くなっとったね。多分。俺個人としてはエズリアル火力出せるようになるから気持ちいいけどさ。いや、俺は参加しねえけど、さっきの試合を見ていましたよ、バロンさん。いや、本当にきつかった。超面白かった。むしろ序盤2回フック1回で9で上げたところがもう俺と違うハイライト。あれ以外ないでしょ。いやさ、マジしんどかった。もうお前がそのタイトルの動画上げてるからだろうな。勝手にシンドバット。しかもさ、結構そのバロンがさ、勝手にシンドバット。黙りな。何しかもあれじゃん、9めちゃくちゃ当てにいって外しまくるじゃん。そうんちです。せめてあれなかったらね、バロンのプレッシャーで2回引っ掛けてるからいけそうだったけど、あいつめちゃくちゃ9打つから。マジでアウトゲージだったな。う。てかなんか、俺があんだけキル上げてたのにさ、何あの態度。死んでほしいんだけど。やばい俺はトップだ。俺ジャングル行くわ。やべ、ミッド行かなきゃ。リーシン使え。お前の相方、バカ野郎。ガリは今日めっちゃ長くない？これ落ちるかも俺。なんで？ガリバ。あ俺うん。俺かと。なんか、バリバリってなる。ちょっと、ブリブリ。ツートップ1000人来たぞ、お前。エズリアルなんか選んだるやでーす。さっきもさ、エズそうじゃん。エズ選んだから。お前のせいなんじゃないもしかしたら。最後にエズリアルに変える。やべえ、気が狂った。ちょっと PC 再起するか。俺がロールの原稿でガレンの裸体を書いてるからかもしれない。サポート来たな。じゃあ、俺がガリバーのために走るだろう。でも、バロンさんの配信じゃ見てないんですよ。俺配信しとるから大丈その辺ちょっと俺も教えてきたら最近するわ。どうも悪いんやろ。だけど、あれか。関係ねえし。わい、好きでないよ。見事に何も知らない模様。本当に知らないのすごいな。9は夫。ジャングルはどうせいなくても大丈夫。そう。ジャングルって実際、ジャングルは試合を左右しない。カミールかよ。あいつ、俺はシルバー4や。ジャングル行かせろ。自己中すぎないか？多分変わらない。いや、まあ確かに多分変わらんな。もうちょっと楽に。サポートリシンド、めっちゃタンクに寄せて。カミールとかどうやってやればいいんだ？ヤスオが ADC やったからあれだな。なんで？ウルトでダブルノックバック決めたら。そうか。あれって2人当たんのウルトって。直線上におったらね。そうなんだ。知らんかった。まあ、マルファイトの方が楽なんですけど。そうじゃん。てか、マジでムカついた。マジさっきの波死なねえかな。超面白かった。相手のドライブもめちゃくちゃだったし。そう。もうみんなめちゃくちゃだった。一生カルからアイテム更新されねえよ。それで負けたのだから。途中まで勝っとったのにな。なんか、いつの間にか終わっとった。めっちゃ降りてきたミッドから。ミッドジャングルがボットにめっちゃ来た。まあ、そらそうだろ。この組み合わせだったら、だって勝てないもん。
うわー、これあれじゃん。しかもポール・スミットじゃん。最初これ何上げ ?9? あ、大丈夫でしょ。W か Q、まあ、どっちでもいいよ。ハンターマチェット。ハンターマチット。ダブリこれどうなんの？マサイキにダメージ与える設定でさ、猫バできん？おお行こうぜ。もういいよ猫ババするわ、俺たち。ブー。いますやん、猫ババ相手。またカル買ってるよ。なんなんかの軽い人気は。もうあそこ行って、行こう。そうやね。レイプマンして。おりますね。これ俺今、Q を押したつもりで W を押してた。ちなみに俺は一発当てました。なんで飛びつかなかったのそのまま。言ったら死にました。やべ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 。バカがいます、一人。待って、俺らトロールタイムもしかして、これやばい？うん、なんでこんなひどいんだろうね。これもしかしてやばい？これ、誰サポートおらんじゃん。まあ、ボットの二人決まっとるからいいんじゃない？他のレーンに来るよりはいいよ。あ、間違えた。DC のブラストコンボ壊しちゃった。死ね。いらねえっしょ、9で飛べる。はい、ごめんなさい。そうじゃん。次何？次、W？ うん。これどうなんの？自分につけてシールドをついて、まあ、あとは、2回目の発動でライフスティルつくから、ジャングル回りやすくなる。めっちゃ来てるんですけど、回るの。ちゃんとね、ハッシュベがスキル使った後、A が2回速くなるってやつだから。まあ、理解しんとむず。理解しこれ殺せる？違う。フラッシュいらんかったね。よし、殺した。なんでか殺した。これ9から始めろよ、俺。まあなんでもいいよ。とりあえずね、スキル連打せずに、なんていうの。スキル2回 AA。そうそうそう。スキル使って AA です。俺賢いな。まあ W はね、早めに使った方がいいよ。ライフスキルみたいな。あ、やばい。行くわ、もう。ナイスナイス。いいね。いいね、いいね。ナイス。どう？うまい？ありがとう。うまいな。今のワードジャンプ何点？もう満点、ありがとう。満点です。いや、でもかなり焦りましたね。まあ相手もフラッシュ使ったから。もう大丈夫ですな。うん。俺にお前に青あげるわ。聞きだかな。てか実際リシャン青いる？まあ最初は経験違ってのは欲しい。敵青なんであんな荒らしてきたの？取られたし青。マジ早い。そう。いやーありがとう、見込まさせてくれて。よし。
トリス。顔出したいけど、どうでしょう。ワード置いといてある、ここに。本当に助けて。あー、惜しい。帰ったか。ワード置いといてある。助かるわ。帰ったかな。いや、これセルフキャスト欲しいな、リシン使うとき。あでもなぜかレーシングする人は発動しないんだよね。何それ。あ、そうなんだ。しないんだ。できんかったんだよね。これ何上げ ?9 上げでいいよね多分。マナーがねえから前。 9上げでいいよ。待って、あいつがさ、ジャングル嵐が来たせいできついんですけど。あー、今や、マスターいい時に。まっさい。そう。適当なんだよね。まあ、しゃあなし。超適当。いいや。難しいな、マッサイ。マッサイじゃねえ。誰だ、俺は。リーシング。まあ、1週間ぐらいやってるしな。ちょっとめっちゃきついんですけど。ドランって言っちゃったよ、まず。お、ナイス。決まったな。俺もしない。しない。ああ、ダメだ。どう雷いけそうそれ、俺が言ったら。ウルトがあるかな。まあでも一回トライしてみる。火力をしてるついでに。ああれ出ない。マナがない。あ、木か。そう気がない。まあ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 、こんな感じね。わかった。まあ大体。まあ合ってたか知らんけど、俺は。ちょっとワードジャンプが難しいな。ああ、バレてんな。お俺関係なかったな。まあ、相手が走るしかないな。いやでもさっきの何戦でスキルポーションしたから嬉しいわ。相手も超シェイスロスしたらもう一回行くわ。ナイス。まあ、ごめんね。E がないからさ。いや、まあ、しゃあない。まあ、これはまあ、ガンクの練習ということでね。俺の。よなんかさ、うん。俺逆転大勝利収めたんだけど。
例のやべえやつの話したじゃん。そいつがグループ残留になったの。で、今日俺謝られたんで、本人に。けど俺、ヨーガスをここに宿してさ、いや、もう謝るとかそういう次元じゃないんで、いいですって。突っ張れてたんだよ。で、その上でなんかちょっと、むにゃっとしたから、もうムカついたから、もう、そいつのダメなところをもう全部言ったんだよ、俺。でも、その中でも、俺はちゃんと優しさも、ちゃんと理解も示したよ。で、死んだこうで、そっか、これフラッシュ開けないのか。まあ、あら強いかな。したらなんか、まあで、まあ残留すんだらちゃんと、まあ、するでいいから、もうその、俺の知り合いとかに対して失礼なこと言ったりとかはやめてねっていうことを言ったんよ。なんか、最終的にそれであまりにも反省したのか、結局しばらく抜けれることになったらしい。はい、逆転勝利。こんばんは。まあ、でもヨーガスが見せてくれるのがありがたいんだけど、俺、あれだわ。普通のやつ相手には大体分かったわ。まあ俺も。問題は、安尾とかさ、Z が分かんねえ。まあ、Q 落とさんかったらいいんだろうけど。やっぱ、基本的には無になるしかねえのか。まだまだいや、マジ昨日さ、俺、ミッドでミスった。だっけ、後期でやるの初めて。 Q やってたからウルトラマンに。俺、後期の Q の火力あんな高いの知らんくてさ。お、いいね。それ。マジで切れた。そう、ライト見れめっちゃ早くしんかった今。ごめん。いや、まあ、俺があるよ。じゃあこれはボットがやらなかったのが悪いよ。野良ふてれたからめちゃめちゃ悪口言える。ピッチャーか。これ。てか、今のルシアンのウルトか。誰の羽に。てかまあこれでミッドも、来てるね。これ、リーシーってノラ？俺、バランか。死んだから稼いって。何？なんでもない。俺は低すぎた。いや、今のさ、アルファストライブの時に、手前側に来たら、殺そうだかなと思って、結構回復したじゃん、マスター E が。どうなんやろと思って。多分あれ、アジール殴れるの2回ぐらいだと思うけど、死んどったんだな。わかんない。ワンチャン E で言って殴れるのか。まあ、下から来とったらどうせ、あれだけど。最近俺トリスさ、嫌いすぎてさ、なんか、ちょっと跳ねるじゃん、なんか、トリス行って。あれすげえ嫌いなんだよね。モーション班で俺は怒っとる。ミッドは、まああれか。ナイス。うわ、今の。ひどいな、表紙。まあ、いいか、確かに確かうわ火力スコ。に。ローヘルツだ。いや、まっすぐ殺してくのもありがたい。これ次何？本当にレートひどそうだな、これ。これ何上げ次？マスター E。W 上げ。QWE。でもまあ、あれじゃない、リーシンとか練習するんだったらかなりちょうどいいんだよ、これ。今のマスター E 面白いな。行くわ、トップ。行くっつってんだろ、俺が。殺すな、俺の気からしに。俺は。オッケー。俺やってた方がいい？アジールさ、エコーガンセまでの間、2個目の青ないと結構きつくないまだ。相手によるから。まあ相手によるな。結構なんか、頻繁にトレードさせられるやつ。トリスターのするんだよ。よしよしよし。まあ、とはいえ、トレードしたら絶対勝てるから。そうだ。このキャラはそうだな。絶対に相手が対応する側になる。これ何強いの？マッサイって。マッサイじゃねえ。TFRE。本当に言ってる？そう。お前ダイヤモンドやるぞ。ダイヤモンド信じてみろ。ダイヤモンド嘘つかん。TF ハイドラグいいぞ。インディアみたいな喋り方。そう。ダイヤモンド嘘つかない。本当に TF ハイおるじゃん。うん。ミーコ全然それできてる。
T フルまずだってスキル使ったら通常攻撃強化されるやん。あアイツはそれでクイックが出て2倍だよ。死ねあ、すごい。あ、いつだで、クイーンソーでその数を増やす。素晴らしい。あ、そっか。お、日本の大会やってんじゃん。うん。全然ボット関係ないけどいいか。寒い。今日あれか。そうか、雨降ってるし、台風来ていからか。寒いわ。あ。楽しそうとしてる。今日台風だよ。今日か知らんけど。飛ぶよ。愛知県飛びます。もうそろそろ本番だよ。あと20分だけ。10年だ。テスト大丈夫かな？基本、髪入れが見えなくて、前に出れない。あ、大丈夫だよ。一旦立ってる。さすが SKT のプロ。これ、エイズが来るのうん。ナイス。なんか、安定の。めっちゃ。お前エイズでシコシコ取るの好きって言ってたの。1億ファームした。アサシン行こう。アサプシンロの試合でかわいい。知り上がらんが600とかシーン取ったらしいぞ。クソ長い試合。よろしくニキ。いやー、ラグが結構、そうか、ちょっと取って帰るべきだったな、今のは。 10何秒とかある。で、ワールドジャンプが難しい。そいつやると使った使った。多分レート、いや、お死ぬんじゃない？死なないか。最初のね、金落とすんじゃねえ。多分本当にレートひどい。はい。どうなるかなあれや、序盤で。配信とかやるし。いけ。あのマスターよ、俺結婚勝った。なんだろう。エースか。金あってるマスターいいよ。そのね。じゃあ行くわ。こっち助けてくれよ、俺こっち行きたい。いや、まずいよ、これ。合ってる。これる。あ、そうやってやってやるわ。あれあ、そっか、俺が下で持ってんのか。危なかった。あ、ベズラメンずられたんだけど。クオン覚えたらさっきおらんかったっけ？違うんじゃない？もうめっちゃアイテム落とす。序盤見たけど、このクリスは、ひどすぎる。ひどい。完全にミッドマスター、お前がミッドマスター E だとしたらしんどいなっていう死に方をずっとしてる。青いる？ああ、もらおうか。ラックスの板みたいなエフェクトのやつある。ラックスの W? ウルト。いためっ。ちゃキモいな、その裏キック。あいつら。マスター E さんチラチラ見てません。終わってた。なんでだよ。ひでえ。素敵だよ。なんでこんなレートひどいの今日。なんでしょう。
レートひどくなかったらあんなナミに渡らんしな、あいつマジムカついたら死んでほしい。マジぶっ殺すドレあいつーブンの方がやばい。俺もやばいと思うけど。まあ、入るのもきつい。うぜえ。俺に指図すんな。それぐらいナミも結構ノーレブでしょ、あれ。あれは、いやーでも、まあ、まだ、アイテムずっと狩るしか持ってないそうあれは、まあ、てかあれ普通にトロールじゃないの分かってやっとったら、どういうかちょっと信じられんかった。だって、金あったら初心者って買わん普通、いや、分からん。普通じゃないからな。大丈夫。俺が来たから。まあそもそも初心者が狩るかわんし、初心者がある程度出ない。こいつ今、だからなんか、俺はトロールかなと思ったけど、聞いてくれてる。高いわ。俺、言語やってるからいいや。あ、そうなの。あ、そうなの。おつはまだ軽そう。リオ行ってきて。リバーススキンが来たらめっちゃキモそうなキャラクターみんな教えてくれ。弱気ってんじゃないよ。リバースアニあ、取り替えっ子犯人か。そう、取り替えそれは取り替えっ子シンドラでしょ。いや、それ考えたら、シンドラは一応、スノーのアプリじゃんっていう見た目になりそうだから、まあ、面白いけど、シンドラか。顔がキューになる。でっかい玉があって、取り替えっ子くれんと。でっかい玉があんのか。ガントレットエズリア時代は。何と変わるの変わる先が出るじゃん。ガントレットとリバースクレット。クレット。クレッターね。ヨッシーとマリオみたいなもん。でかい斧が、クレッドとスカール持ってる。キモいな。オームスとかじゃあ最初。ああじゃないか。取り替えっ子グラガンそうなんだよ。あ、グラグラったるね。どうしよ絵的に面白いやつう。みんなどこ行く？考えたら。クレッドとかは普通にいいスキンできそうなんだよね。恐竜の被り物したクレッドとかでき。そうこいつ。なんでもいいよ。じゃあもカエル気だ。あ、ジャングル行くの何度う、も。もう、俺リージンやろうと思ったのに。じゃあ、いやいや、なんかみんなが、あれだから、ジャングル、やろう。ミッド俺らポークコースにしようぜ。TFT でストレス溜まったからケネやろう。いいよ。 TFT でストレス溜まったらケネンをやるのか。いや、そこもう降りますよ。誰、トップ閉まった。誰に言っとる？いいんじゃない別に。今、ケネにやればいいと思う。 ADC ケネンがおるのはいいですね。俺カルマ。俺らポークコースでな。そうエッチじゃん。これポーク構成ってやつもしかして。カルマンポーク構成にある入るよね。あるでしょ。だって、強いの。遅えよ、お前。緑。ロックインしてタイム持ってからコールするっていう。何 ?VM って。ベトナム人アピール始まる。ああ。自分がベトナム人であることを主張して何の意味があるのレポートしてくれってこと。機械じゃん。この方がいい。レポート項目にベトナム人って作るべきでしょ。ラスピアンノーレッジ。怒ってるね。どうなんだろう。規約違反ではある。あ、規約逆がNA 以外は全部その国以外からの規約。あ、でもそもそも、ただ、ベトナム語を喋ってるだけで日本から。あ、そうね。日本、ベトナムも多分結構人いるからさ。日本で接続してる場合は外国語喋っても OK なんだっていうか、日本以外のやつ、バランスできねけど、なんかね、別の言語で、喋っただけではバンにならないっていうふうに、もう明記されてるんです、そういうふうにルールで。えの。なんかそのゲーム上でさ、バンすることができないんですよ。海からのアクセスみたいな。なんかね、VPN からやってるから。ああ。まあ、俺も中国にやっとったしな、VPN。まあ、品がいいから。全キャラスロットってする。ピンがさ、まず地域柄、絶対100以上にならないからさ、ピン100以上弾くでも効果あると思うから。まあでも、瞬間的に100以上になったりとか、まあ平均値にできないんだろうけど。それは10秒間とか、時間を見ればいい。まあ、連続した試合のなんか平均の金がめちゃくちゃ悪かったら、こいつ来週だね。ああ、そう。
俺誰？お前。これあれ？こいつ？やったー。猫回し放題じゃん。でもいきなり、おれっつって、グラガスみたいなことしてくるかもしれない。いや、グラガスより優しいからないウルトグラガスより優しい。避けやすいしな。うわっつってくるからな、あいつ。お、カルマタンクに行くわ。じゃあ俺。はい。ハーク、カルマ、タンク、ハーク。俺のエズリアル対戦して、どっちが強いか勝負しようじゃないか。お前に決まってんだろ。そうだよ。黙れよ。ムカつくわ。俺が言うのはいいけど、お前が言うな。あ、殺して。お前エズか。えあ、トップか。そうかそうか。俺がエズリアルだ。あ殺せ殺せ殺せ。おい、来た。お前、もっとためねえと。あ外した。何外してんの？マジ。出た。はい、出た。外したじゃない。終わりっていうのは始まったって意味。始まったな。始まったな。これバロンの始まったら本当好きだわ。何？ヨーガスのこの今貯めたやつを外して終わったって。いや、違う。どれの上が9を当てんかったことに。あ、いいね。いいよ。いいよ。そのこといいよ。ヨーガスがなぜか自分をアップにして踊り出したことムカつくわ。もうこいつトロールです。レポートしてください。あ、そうか。あ、これか。あ、声優。このやつを白巻緑のかっこいいな。は当たんじゃねえミニオンカスが。超俺ダメだな、マジで。もっちゃう、もっちゃう。やっぱ久しぶりにやるとダメだね。最悪。エイジ、逆にイブリン。イブリン？うん。イブリンがあ本当だ壊したら見えたしね。セジャニが死ぬ瞬間に見えた。てか、レンカルマはうまくいくんだけど、サポートカルマ苦手だわ。バローさん、頑張ってください。あ、これアバターくんか。うん。俺なんか ADC に文句言ったっけ？いや、何も。よかった。俺それが心配。それマジ確認せんと危ねえからな。やらかすから、これいいか。ミニオンに文句は一人。あ、入ってたらせよ。みんな言うから。そう、なんか、多分無意識に出ちゃいそう。まあ、文句言ってないってことは、まあ、そういう。いや、マジで怖い。てか、CS それもくねえな。一個とちったか、俺。俺逆やったことあるわ。えトネーメフめっちゃうまないって言ったら言い方だった。ああ、我々さんか。お世辞いきいや、ます。でもね、それもちょっとね、怪しいよ。空気としてはなんかそんな、褒めとるからよかったけどみたいな空気にはなるよ、やっぱ。いや、まあ、相手はならんやろうけど、俺の中ではやっぱ、ヒヤッとするよ。逆だったらあったな。いやー、申し訳ない。もう。いや、マジで難しい。タイク、カルマばっかり狙ってるもんな。こいつめっちゃ俺のこと好きだな。やっ
ぱ俺は足速くなるから狙われてるのかもしれない。あと、タルバ防御力が低いから狙いやすい。今やその前に少し歩いた俺が出て一言エッチだと思います。お前それ見ておって言った笑っとるからなんかあったやろなと思ったらスッて歩いて帰ってたからスポッとなコアツこれ、コアツこれ何回言えばいい？グリーンオリオ。タンクに行く。どうしようかな。いっかもしれない正行は知ってるよ。何が最初何回言えばいい？タンクに行くとき。春は無駄にでかいロットいっぱい積むと。あー、そっか。本当に積むよ、俺。いやいや、普通に強いし。ないじウルト W したらね、減少体力の20%回復するから、普通にいいと思います。ほらんな。そうしたい。おっぶれー怖いです。これもう、バックピン出して、あ、くるんだろうな。イブが怒ってる。ガレンの鎧ってガスじゃない漫画だとめっちゃ小さく書かれててどういうことじゃあ、ガレン漫画だと魔法使ってることになる。なんか魔法の力が奪われるんだってディマンシャーのあの剣はやっぱ魔法なんだてか、ガレン自体あやってた魔法に力持ってるってことでしょ。マナーを使えよ。もうやだ。相手サイレンスにするのとかはまあ対イメージっていうイメージなんだろうけどまあ要は持ちながらあの家が、そもそも王族というかあの一族は日本でもなんか構造物をなんか魔法の塊みたいなところはちょっと笑っててそんな設定あったっけわかりやすいタイミングなんかまあ、ガリオだけじゃない。ガリオかそういう人だって。悲しみの向こうへとたどり着く熱心ななガリオ勢はら。熱心なガリオ勢は伏線回収来たってなったんだかうん。俺らのガリオさんがってなんだかリーシン君、死亡。調子に乗ったんか俺には送れない。壊れしたい。やべえ、面白いな。気に入ったわ。殺すのは最後にして。多分、俺の配信映ってないから。バロンの配信だな。映ってないのに煽るな俺、煽ってるのはリーシンだけだから。知らねだってリーシンさん3キロ持ってるエズラリにボワーって言って死んだもん。アバタル君負けてさ、ああ、これタワーしたらシコシコかと思って。まあいかんかったも俺もあるけど、ムカついたから。Q はあれか地形の扱いだからまあそれ消えたら可愛すぎるもんな光だは永遠の聖女ってどう永遠の聖樹は知らん。ちょっと前流行っとったらしい。ああ、そっか。なんか、僕がジャングルかわかんないみたいな。死んじゃったみたいな。でもトランドル出されるときついらしいよ。あ、死ぬわ、これ。あっぶねリーシンなのリーシンなのあ、いいえ。いや、それも殺された。もう、今の好き。いきなり別に始まったじゃん、今。近づかれたら殺される。
正直、ミニオンにされまくっとったら終わっとったよ。まあ、絶対当てるもんだからな。俺と。ドアキッカーでいけるかなと思ったらギリギリいけた時に。これくらい多いな。やっちゃった俺。ぐわー。フリーザー死にましたね。バイクがミッドに来とった。そいつ今一人。私の願うことがバーとりゃーもう、おー、あと3分間。壊れる。これ始まっとる。二人ともいるのになんで200まだ始まってない。これがまだ始まってないんだ。素直に言っちゃった。超適当、CS がやばすぎるな。煽ったのついにアバタラ君がダークサイドに。あ、こいつウルト、もう上がってんの、ウルト。やられちまった。もう上がってる。まあ状況的にプリメを2で煽ったろって言ってからミアピン出してるから何も害なんないんで。ドラが混じってる場合はミアピン出すと紛らわしいから害があるわけで。あらかじめ言ってから、TB。いや、煽っとるのはダメです。いいよ、アク。おい、殺すな、俺はそれを殺そうと思ったんだから。何ウルドタンチお前。撃った。全然遅いじゃん。下がよ。クソ間抜けな死に方をさらして死んじゃった俺。次回英語始まる。あ、そうか、俺近くにいなきゃダメじゃん、これさ。大丈夫だよ、見上げればもう大丈夫、ほら七色の足見上げればもう同じ空の下で笑ってたおそしてなんと立派なチンチンがキャノンフラッシュ大丈夫だよ。あ、見上げればもうなんだ。どういうこともう、ほら、長いよ。この歌詞おかしくないですかね。そこ、曲全部のとこ繋いで並び替えるとね、メッセージが書かれてる。うんこまん死ねやってなる。よかった、本当に。本当によかった。今は長いのに走りようや。ハセイユ。よかった。はい。ハセイユ。やだもう時間ついてきた。お、やだうんおアバタル DM! Go! Let's go! それとお前の方がナイス。よかった。間に合った。ミッドミア。どっち行ってるか。神たら DM。手がやっぱキリンと強いな。びっくりしたよ早速リーシーに宮城に行ってるな。アバタル君、見出したのお前だろ。俺だよ。俺、アバタル君の代わりに煽っとる。アバタル君の代わりだからお前悪くねえよな。そう。アバタル君が悪い。俺がある。甘やかす。認めた。甘やかすな。そう、別に俺悪くない。体悪かったんだから人生一回もねえだろ。そう。俺正しい。あ、死ぬね、これ。例えばこのキャノン取っても、俺は正しい。戻っていく。読みた足。うん。しかめっ面、
しかめっ面、しかめっ面。うん。 10か。まあ、ほなに。ハーマイ。はい、はい。見てない。そいつ見てない。あ、俺か。あ俺なのそれ。まあ、どっちか言っても殺されたか。行く必要なかったわね。もうしないな。でも頭がぼんやりしてて全然ダメなんだ。なんで頭がぼんやりしてるんですか？わからん。栄養失調です。うん診断、栄養失調です。わい、勝也から6万貸してもらう模様。わからん、貸してくれって言う。ミスした。急に貸してくれって言い出した、あいつ6万。わかんない。勝也優しいから俺に6万くれるって。くれんの？もらえるらしい。俺ら友達だから6万くれるって。おい、今月の友達料払えよ。うん。6万。破格。あ、ごめん、なんかめちゃめちゃ。 6万じゃ3日だな。 3日で6万。こいつ、行くそうだね。俺のこのサンファイアキープに耐えられるかな、バタラ君。なんでさ、マイサンファイアキープに耐えて、シースを取るんだ。アトラクション要素追加したの。そう。アバタル君が楽しめるように。なんでできたのかわかんない。ロットレーンを楽しくしてくれる。そう。いやー、怖いねイーシンの歩き方、ー。やばい。足のモーションなんか異様にバタバタしてない。逃げて、アバタル君。あ、殺せるんじゃね目が見えてるから。これ。笑ったー。夏休み気分だよ。メクランチだったら。このこいつ硬いね。 200にアーマー持ってますね。お前、物騒なもん持ってくんじゃねえよ。物騒。はい。よし、次、ゾニアだ。青一回ももらってねえし。なんかああ、ふん。何で逃げるだフラッシュだ。もうさっき使ったからなかった。もう無理だな。あ、これ1分になってからの方がいいかな。あ、さっき俺が投票しんかったから、多分入るでしあ、そうかな。ダメだ。我慢できない。トップに TP 使っちまった。はい、はい。いくら、やめなさい。やべえ、やっぱトップ SGR 楽しいわ。向こうがしてるときは一番脳みそとろける。食傷バーとか。食傷バーとかどう？食傷バーあんまり好きじゃない。カルマとか、どう？カルマも別にそんな好きじゃない。持ってるけど。あ、マジでごめん。あ、ごめん。ちょっと下げちゃった。エズリアがドクターンド。ジョイサウンド。最近流行ってるよね。何々が不安よな。まるまる動きますってやつ。ああれマジ嫌い。
嫌いなんだ。ムカつく。俺あれ好きだよ。怖い芸人は、不安よな、〇〇起動、エンジン起動、松本動きますってやつ。なんかそれロボットアニメみたいな。なんかそういうのは面白い。なんか、つまんねえのあると、冷える。あとなんか、後輩は怪しいよな、松本止まりますってやつ。その2つだけ好き。ツイッターとか見てるとさ、そういうの流れてくるやん。ツイッター見るだけでストレス溜まるからさ、それこそさっき、なんか今日貼ったやつみたいな、ああいう寒いやりとり見とると、すごい嫌な気持ちになるから。ユーモアの墓場なんだよね、うん本当に。ああいうリプライの。うん、ここまでテンプレ。いいセンスだ。何がいいセンスなの？どこにセンスを感じたのお前は。悪いセンス。イッチとはいい先が伸びそう。もう一回それ。やめろめーんす。ちょうど言ってそう。トップだ。今ちょうど、じゃあ俺はこの試合こうしたるわ。この試合1全巻50円。俺、心の平和を求めてるからさ、エズリアルやるんだわ。心のヘイルブレード。ヘイルブレード。俺、マサヤキさ、歴史あるエズリアルサッパやっていい？別にいいけど。エズリアルサッパ CC ねえから何もできんからやーだ。はーい、はーい。こら、いくら、やめなさい。 Kindle で全巻50円だよ。全巻普通に確かにモルガナ使いてえわ。そこ全巻だけ50円。でも、Kindle か、Kindle 10冊全部で50円だよ。まさゆき、俺についてきな。でもね、この人に全部読んでるんだけど。まあ、俺も全部読んだよ。前無料だったから。俺ヒール持つからお前入れないとな。何を許せ、サスケ。許せ、サスケ。許せ、サスケ。あ、そうそら乗りそうだな。始まったか俺が前出て声食らってヒール使うっていう無限ループ。え有限なんだよ。やば。じゃあ俺、あれにしよう。あれ。これ。いや、こっちのフル AD みんな。いや、こっちは。俺が AP 行く。俺 AP でよ。うるせえ、おめえ AD っすね。お前さ、最初に取って BFS 買ってきたよ。いい顔で、お前は。壊れる。うん、いいセンスだ。危ねえ、ギリギリルームだった。危ねえ、リバースティービングやった。キャプテンティーモアンデューリー。なんか気持ち悪い。T も好きだけど怒られるやつが来てえな、もう。俺だいぶ昔を書いたんだよ、俺、リバースティームってネタ。取り替えっこっていう。しかも外人もさ、リバースティーム書いてんだけどさ、バーッと上に貼ったけどさ、真面目なんだよ、外人が。多分 T も好きなやつが書いたんだよ。ドレーブンやってよ。相手させてよ。いや、気のすぎるだろ。殴った相撲は、顔回転。ちゃんとこういうのが上がるんだよ。でも、頭が主になってるドいや、ライヤーそれさ、あれじゃない武器の形的にもさ、両手に持ってるんだよ。右手に右半分の顔持って、左手に左半分の顔持ってる。しゃー。よっしゃー。それ回しながらレーンに来るんでしょ、斧が。めっちゃいい。何持つんだよ。どうやってボスのだと思う？私は分からない。なんだ俺は。本当だよね。まあ、絶叫したって書いてあったから絶叫したカスが。なんだお前は。取り替えっこジャック相手カーサスジャングルだから突っ込んでたら殺せるよ。体全身が光る目みたいなやつで、顔の部分だけ布になってるっていう。ほらみたいな。普通さ、なんかこうペットいるキャラとかの中で面白いのを提案すると思ったら、キグラはもう悪意がすごい。死んだ中もちょっと考えたんだよな。まあ、うまくいや、巨大な玉っていうのもめちゃくちゃ面白いね。すげえ。みんな走ってる光景好き。あ、アニメのオープニングだよ。よし。流れるような突撃。あ、俺ダブル取っちゃった。こうだよ。勝ち取りたいものもない。おー、すごい。はいはいこら、いくら、やめなさい。まあ、青下でいいよ。相手青なかったら終わるし。意味あるよ。うんあるよ、俺が飛ぶ。これ
れカーサスで絶対作る。なんか、ちなみにアバタラ君トップだよ。言っとくけど。え俺トップえ嘘あの、やべやべやるよやるよやるよ。いけ。俺今応援してます。頑張れ。ナイス。よし、やろう。まあいいや、俺 TP 持ってるし最初取っていくわ。スマイトミスるなよ、お前。あ取られた今までの攻防は何だったの？しかし、やめていいか俺もやめたくなっていた。あー、これ、レベル差つくな。てか相手が急にスマイト使われるとマジで焦る。楽しい。最初誰にキラ入ったあ、ドレーブンか。死なねえかな、あいつ。 ABC って言ってた戦闘力。うん。てか、話で、橋本が俺に ABC やってて、そのつもりで。あ、そうだったのまあ、適宜スワップしていくか。うん。まあ別に。するためにスワップしろ。相手を混乱させろ。うわ負ける。まだアイテムあるし。まだあいつアイテムあるのか。そのままです。そうだ。びっくりした。やっぱチームのフルコン見た目かっこいいな。マジで見た目かっこいい。おお、ナイス、すげえ。まあ、こういうとこよ。生きてますね。それでも見れるから、これ。そうです、なんか。あ、ビーフ買うか。これ、買って。今、1150だから。チームめっちゃマナ持ちいいね。あれ、そうか、ダブルよ。絶対して。やめ。あーきついんですけど。おお、すげえね。あ、これもす。やべ、取れない。久しぶりにこの長い試合やってるの。久しぶり初めてか。ヘラルドまで行った。チータクが。おお、すげえな。バロンとかおんの最後とか。クラウじゃな、あれだ、あいつ誰だっけ、ドラゴンの一番。エルダーだけか。エルダーは見たことある。あとわかんない。へえ。なんか襲いかかってくるし、ヘラルド。長引くとそういうのが出てくる。そう。まあ固定で、野良ってか、モンスターが出てくる場所。うんステージの最後にモンスターが出てきて、それがどんどんラウンドが進むと強くなっていく。それで強制的に全体の HP を減らしてくる。まあ、うん、そうね、勝たせんようにして、HP めちゃくちゃ減らしちゃう。ブリッジブリッジです。私。まだ強さなんですよ。ヘラルド、うん、まあめっちゃ続いてる。めっちゃ長い、今回。ヘラルド、倒しても全然 HP 減る。前はなんかね、ドラゴンが魔法ダメージを全部受け付けないっていう説明して、ブリッツがそれで結構 HP 減らしだったけど、チータクは、平均何分ぐらいなの？ 20分ぐらい。その1位の人は40分、30分から4うん、だから、アホらしい。いや、本当はなんか最長20ぐらいだったらな。いいね、それ。どうせチータク運ゲーなんだったらもう荒ぶりランク導入しろよ。まあある程度運ゲいや、なんか、オールランダムオールウィット。ー。あれガチ運ゲーです。オールランダムにランク付けだよ。うんこばっかり。つまんないかな。いや、オールランダムのウルトラビットファイアだったよ。なんだっけ、略称。やることがねえんだよな。あいつアイテム詰めるからまだいいけど。
ブリッツな。なんか、俺ランダム行くっつって、俺らあの時行ってさ、5回に1回だけ気持ちよくなってたわ。カスミと。ああ、やらかしたな。もう毎回あれだもんな。つまんな。ただブリッツで引き寄せるだけじゃん。あぶねおやと。ゴミゲーすぎる。ただブリッツでさ、一番最後ひょこって動かしてさ、一番強いやつを引き寄せるだけっていう。わかんねえな。くだらんな。ということで、こいつ真ん中に置いてやべ、これ危ねえ俺。こう置けばいいんか。俺がヒール持ってる。カスストップ。ついてこないんでいやいや、ヒル取れたから。しかも、知らなかったし、よかった。なる。あ、俺取られちゃった。あ、俺ヒール、あ、でも来ちゃったもん。すげえ、何分やったんだろう、これ。レベル6年次第どっか行くわ。俺ならドレイブンやったからごめんなさい。ここからブリッツ作るかもしれない。安尾がもっと言ってるわ。あ、じゃあ、ボトム来てるんだったら、はこうしてさ、じゃあ歩いてトップ行くよ、これ。で、ガンク気味に行ってさ、で、ことが済んだら TP ボトムにしてくれれば。うん。帰ったったね。友達で作っとけよ。うん。あ、やろうと思ったけど。あ、敵いないね。あ、さっき入った。なんもない。あ、モールで殺すか。マジで。モールでこれ出したらいける？あ、行くよ、ここ、行くよ、ここ出るよ。ヤスオレベル2にできたの嬉しい。ダメだ。もう、下手くそ俺。うわぁ。まだ顔いる？まあ、無理か。うめえ。もうやだ。ナイスナイスナイス。ナイス。そうだ、うわー、負ける。デーモン強えな。ここまで行くと。またヘラルドだ。精進の矛。正直なんか、なんだっけ、攻撃するとマナがさらに1回増える。わけわからんのが、アーマーと、なんか変な800のアーマーと720のマジックレジスト上がるやつ買うと、トラリができると思いきや全く別物ができる。GA とかできそうなのにな、昔だと。
ゼファーとかアイテムも出すし。決まった。デファはあれか。あ、ビビったね。察しの方か。ショートブレイカーは強いと思う。ナイス。察しの効果欲しいな。超人か。難しい。ルストみたいな感じでさ、設定あれば、これは私の効果で、マジで難しい。無敵を増やすか、てか、申し訳ない、ヒルちょっと俺。相手を増やすか。ちょっと振ってますねよ。敵を増やすか、火力を増やすか。ナイス。もう間違えたし、うざいしね。赤入れます、駅。めっちゃ操作性悪い。あ、ラッキー。いや、取っていいよ。サンキュー。勝っためっちゃ話しやすくね。嬉しい。うん、めっちゃ長い44分かかった。ランクでもない試合に。あ、ランクで知らなかったね。うん。さすがに、なんだっけ。ランクいっとったらさ、終わるに終われんからさ、まあ、高3いつでもできるように行こうと思っとったら、なんか引き換え戦とかもできとった。ルシアントリスのレベル3強えな。いや、そうキールレベル2だって。全然当たらんだけど。行って、ドリツナイス。レンジ長かった。こいつしっかりしたんだ。トントンチャトントンチャトントンチャチャ。めっちゃ関空に来るやつ。トップ行こう。ああ、守られた。くそ。ナイス。もう誰か安く来る。ああ、くそ。あ、死んだ。おお、生きた。すげえ。ナイス。おお、誰も死んでない。驚いてるんですよ。エアリーってなんかバリアの量増えるんだって。
HP 回復する。バリアも少ないちょっカードストップが気をつけて。誰もこの前のシラと開始とマジでと。ガリバーシ何書いとるの？ LOL の1ページやる原稿。コミック LOL。アニーレイプ漫画。ルルレイプ漫画。嫌なレイプ漫画。コミック LOL 面白いな。コミック LOL で。キャッチコピーが毎回優秀じゃん。眼光したらあなたがいる。毎回編集部がコメントしてくれる。カウンター感覚だってそう。あれもどういうことこいつの鎧。前の。あ、そういう。ひも。あ、ちょっと俺。どうやって使うんだこれ。謎ですね。布なんだ。やべえレースが寄ってきてる。マジだ何してんの俺外しちゃった。気づかなかったお前。いや、俺が悪い今のは。Q が爆発した。あいつフロアに沼ってくる。あ、やった。うまい。ナイス。うまいな、お前。いったわ。お、バカが。いやしなんしなん。あ、もう、ここれはもうなんですね。うんこの絶叫、俺がマイクに近づいて絶叫した時の声と近い。俺は何それ勢いマジですんだよ。何それじゃないんだよ。大丈夫いる何してんのお前。めちゃくちゃむちゃ言いますね。いやー、ジェイスに申し訳ねえな、今回。謝る？頑張っとったんで。ありがとう。ドライブ返すかバンよー。やべ、ドライブに来た。いいぞ、いいぞ、いいぞ。よくなかったー。ああ、だから、福松さんでくれ。ぶっ殺せー。おー。こいつ、殺せー。はい、神。ふまさんでくれ、ほんと好き。やっぱりね、おい、何してんだお前。カーサスさんのパッシブは死んだ後に動きるやつ。やべえ、これ。ちょっと待ってね。あ、そうか、お前がやっとくるなんだよね。はい、神。これでゆっくりファームできるわ。よし。ああ、なんだった。おっし。おお、危ねえ。行くー。行く。ナイス。ありがとう。お前の愛を感じたわ、今。始まったな。ワード差しに来たんですけど、いいじゃん、お前。いいじゃん。いや、うん。いいじゃん、好きじゃん。お、意外と持ってないから、ウルト率、じゃあ、形成率 0%。これトップに寄ってる。お前11アシスト優秀すぎるな。すいません。お、あいつぶち殺しては俺。俺がいい張りをくれて死にます。
うん調子に乗った結果。ボー。あ、もう俺でしょ。あれ、おでれだ。おでれだ、おでれだ、おでれだ、おでれだ。あ、俺うまいかもしれん。リシン。お前上よ。な。ナイス。お、いいね、うまい。あディンガッタイン、なんだっけ。インセク。俺頑張ったいたから、引っ張られるとき。いい、使いたいって思ってた。あ、あ、みんな。俺の方にやってくれたらワンチャン。遅かった。頑張したいってお前にいいですよ。そうだよ。バカじゃん。二度とお前守ってちなみに一回も君にシールドもらってないです。俺も取って時あげた。あ、本当にあの時か。おい、謝っとけって。あげたよ。いいセンスだ。俺のガリが少し。いいセンスだ。シエシエナス。違う、出た。いいセンスだ。それ好き。俺嫌い。もうやめたけど。あー、やべえ。よし、俺が守る。あいたー。なんであの火力は。いいセンスだ。やべえ、やべえ。変なところに入ってしまった。おいいね。おめえ、当てな。お前、強えな。おめえみたいな強いやつ探してた。あ、なんかでも、普通にあれで草。ああ、もうあいつきしょうが。うめえぞ、おめえ。やばい。行きそうだ、俺が。ありがとうナス。ありがとう。ありがとうナス。ありがとうナス。ありがとう。ありがとうナス。あー、左だ。ありがとうナス。やばい。ありがとう。ありがとうナス。ありがとうナス。ありがとう。ありがとうナス。ありがとう。いや、切るのうますぎるだろ。ありがとうな。行きすぎるピもうやだ、あいつのウルトラ。面白い今の。なんか、ジンがカウントダウンしとるみたいな。おもろいな。ワン、ツー、スリー、フォー。ワン、ツー、スリー、フォー。ドラゴン変わります。何全部観察のウルトラじゃん。なめたキャラだぜ。気がついたわ。俺観察だから観察のクールタイム12秒に。枯発、殺す。なぜなのか。これたち枯発のまんぶましたけど、名残。おい、謎積みってやったからやろやるのかう。別にいいよ。ゴイーン、キュッ。やべえおったやべえ離れてきてこっち来てこっち来てありがとう四隅下うせろなぜ前に出るんだいイエスさっきまでミッドに二人見えてましたよ。なんでお前が生きてるんだいああ、面白い。なんでお前生きてるんだい壊れちゃった。それ生きるよ。もう、また実家に帰らんといかんから。ありがとうナスありがとうありがとうナスまさき何味方信用してないのテレポートそれは。そう。なんか、橋本がさ、俺ヒール持つからお前イグナイト持てよって言ってきたからさ、あ、日々もと思って。だってさ、ヒールするときとか R 打つとか、遠いし、イグナイト入んねえし。ありがとうナスありがとうありがとうナスありがとうナスありがとうありがとうナス
うん。なんでめっちゃいい勝負しとんの？うん俺最初トップに行っとったから。なるほどな。なんかもし帰ろう漫画と、漫画とスキン全然ちゃうやん。なんだ、知れよ。だって俺だもん。だって俺だぜ。ラッテラダッパ JC いるかなこれ。うわハルクラウンドに警告なしだよ。ありがとうなす。食品廃棄。全部食べちゃう。はい、お前、太った。だからお前、ジム行ってショック入れるんだよ。ありがとうなす。もう始まった。始まったな。はい。頑張れ。死ぬ死ぬ死ぬ橋本外気。俺のめんどくさがって任せ始めた。あ、お結果、俺がダイレクトされる。うん。俺でかいダイレクトされる。あ、あ、おうまいでも死んだ。ありがとうなす。ありなす。ありがとうななんす。で負けてんの？なんでか知っとる？わかんない。俺にもわからん。この試合スコア見てみるとわかるかもしれん。あれ ?8 ですも決めてる人がいるぞ。ふん俺はその上を行く行かない。急熱をやっべ、迎えた人もいます。やばい。うまい。避けるのうまいぞ。こうだぞ。見とけよ。おらー飛べんかった。あ、そっか、飛んでる途中の判定あんの。ローリー戦やるからにゃんが、ランク頑張れ。そう、頑張った。成功した？ノーマルでフィニッシュです。うんこマン壊れる。うん。ありがとうなす。ありがとう。ありがとうなす。あのドライブ帰るの遅れたよな。うん。今の追いかけて。おわ追いかけて。追いかけて。追いかけて届くよ。痛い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 。ルークマンのノリ、あれちょっとザコシと近いもんね、あれ。カスゴリ。育ちすぎじゃない？誰うん。なんでなんで？なんでだろう。ありがとうなす。なんでだろう。あ、なんかバロン取られてる。お前めちゃくちゃ早いねん、気づくの。多分1分ぐらい前なんだ。嘘嘘つき。俺炊飯器水洗いしたらさ壊れた。うん嘘つき。いや、クソ汚カスゴリ。そう。ばあちゃんの。ばあちゃんの炊飯器死んだ。俺全身鏡だっけあれ。コンピューターおばあちゃん動くならいいぞ。始まったな。ありがとうなす。ありがとう。取ったっけ？お前何ケースしとんの発揮っしょ。言ってるわ、お前。カスゴリ、カスゴリ。あーちょん、ちょん、ちょんパンパン。トップ、ミッド、ADC、ジャングル、サポート。ADC、じゃあ俺、ADC。あり、お前 ADC な。男に濁らないからな。どっちが待ってます。なんでもいいんだよな。トップ行くか？ありがとうなす。ありがとう。まだ私もってね、100分ぐらいだったら勝てるよ。本当？うん。俺トップ行く、とりあえず。俺サップ。お、俺は AD ミットを出していい流れだ。じゃあわしやるわ。久しぶりに。お、俺 ADC か。いけにえ。ちょっと嫌そうじゃん、渡るくん。
やっと、バルスができる。ありがとうなす。でも、渡くんさっき ABC に切取ったじゃん。BF 買おうっつって。スレッシプレイでした。スレッシで BF 取ったやつ。あれ昨日だっけスレッシで BF 買ったの。忘れちゃっこれはいつも素直にレイプです。素直にレイプです。素直にレイプです。ありがとうなす。迷いますね。ありがとう。ゴーストモット。ゴースト持て。素直にレイプです。What the fuck? ベルワンプロ。橋本。素直にレイプです。あ、ラックスじゃん。もうやだ。あらららら。アッシュトップじゃん。今でラックス書いてるから。いや、これか、サイラスでしょトップ。カジックス、カジックス。これ誰トップ？サイラスか。カジックス、カジックス。どこにいるんだ。いや、発狂エンジン入ったのにねえな、口で触るわ。もう、また始まったム。カつくないだろ。ありがとうなす。ありがとう。ありがとうなす。もう、お前らで負けるべくして負けるやつだよ。彼女は負けねえぞ、俺たちは。あいつらに強い印象与えて負けるんだ。全員で AFK。強いっていうかもうゲージでしょ。全員 AFK はもう逆にレポートしないレベルでしょ。ありがとうなす。あ、また始まった。自分で。もうポーション10個買う俺。俺もポーション10個買っとく。ありがとうなす。ポーション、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 あたはら。ありがとうなす。もしかして結論。やめて。もうこれやめて。やめて。トップスタートやめて。ありがとうなす。ありがとう。やめて。ありがとうなす。お、やつお前、また作ったら、歴史に残したら。もう行かなきゃ俺。うまい子。ちょっと待って、俺ずっと。あ、知らん、俺行かんよ。無視無視。だからごめん。怖えから見たした。なんか言ったのこっちから。いや、何も言ってない。言ったよ。歯を抜いたなんで俺歯を抜いたしか言ってない。言ったじほな、レベル1、プロキシタイム。やら、渡くん。踊って、はいやお前もうすぐだな踊って。ゃん。相手も困惑人もいしてま。ますせんわ。もしかしてみんな行ったあ、俺。俺、真っ先のしてそうな取りに行くからな。覚えてね。数連プラチしてくる。次で行け。ラックス。ムカつくこいつ殺す。ムカつくからこいつ殺す。なんかもうはちゃめちゃトップとボット。何が起きてるんだ、それ。あ、ごめん、行ったわ、そっち。どっちこいつも殺す。こっちも怒ってんだ、いろいろと。俺は死んじゃう。確かに。ごめん、死んだ。なんかいるんですけど。あ、イブに行った。バーシャンしかもシャットダウン。あ、いや、なんでわざと。クソデカため息。ちょっとバロンの配信見よう。何やったか見たいわ。もうめちゃくちゃよ。いいよ。ナイスです。無理。あ、だけ、あ、逃げて、やべ、逃げて。あ行き過ぎ。
いや、あれ、低レベルな CS 争いがいろんなレーンでおじさんの笑える。なんで、ボット202なんだよ。七元インストールしとるわさ。いや今、うまいのになんかもう、一突如ボットの動きになる。俺初めて見た、アバタル君のその吉ゲインストールした姿。もうやっと気づいた。違う、いや、まあ、まあ、俺もあんまりかなったけど、びっくりした。まあ、絞れた地点で敵見えてなかったからな、アッシュ。プログラムしちまったもんな、この段階で。アバタラスロ DM。ー付きのアッシュが相手だったのも、まあ、ちょっと組むんだな、これは。トップフラッシュ。うわこれ、この試合に関してはバロンの配信見とった方が面白いかもしれない。吉ゲインストール。まあ、6になったらいいでしょ。いや、きついから、じゃあ、まだね、道じゃん。つらこれ、ラストレベル3につけよう。ちょっと、CS 経験値に行きました。うん。CS 経験値に抜きました。あ、トップ死んだ。あの回復力うざいな。自分のことっていうな。一瞬、お前じゃない誰かがと思う。サイラス相手に最初モレロ積んでもええよな。ええやろ。金券積むべ、じゃあ。モレロして時間がかかる。あの CS もったいない。あの CS もったいない。どれ俺はもう俺こっちのミニオン取りに行く。お前もあっち、それ全部取っていいよね。そうだわ。喋んな。ダイヤモンドって女子不安定なのかな。ダイヤモンド。うん、ゲイジニがチョッパーに。帰った、あいつら帰った。アバタルさん、あいつら帰りましたよ。これは取り放題だな。こっちの。吉ゲインストール。俺さ、隣の部屋でさ、親父が仕事しとんのにさ、ゲイジニがチョッパーにが言っとんのになくない？偉い。 2が。まあ逆説だからな。で、なんかイブリンもいるんですけど、差別的な笑いはいけないっていう理由が全然納得できてないから、まあ俺はもういいや。騎なんで毒当たってないっしょこれとこのゲーム。ライオット GG。ブロックスクワイル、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 ブロックスなんでこいつ、体から毒溢れてんの？ウルト取ったんでしょ。うん。何あれ毒溢れてんの？俺後でライオットに報告する。毒食らってないサイラスがなぜか、毒食らっとらんのにサイラスが俺にダメージ入った。出なかった。あれ、行ってまだいないよ。このダメージ。言いましたー。マジだ、刀が。なんか、なんかおじさん。これまだ俺かもしれん。ちょっと気をつけて、アバタル君。ヨガス何切る？俺に。じゃあもうお前にいいんでいいか。いけ。サイラスミアン。終わり。あー、負けちゃった。もう終わり。終わり。障害者。お、ウルトいけ。絶対殺せねえから諦めな、おめえには。障害者。あ、頭おかしいんじゃないかな。僕、痛い。美味しかった。障害者。何言ってめえ。俺のうんち食ってんだ。何にしたやば。深いよ、今。スロー重たいの、サイラスの。うわアバタル君、死ぬー。気づいた、あいつも6だよ。そろそろレベル。ウルト気づきたいね。気をつけようがないですね。あ、でも俺初めて、ドラゴンフォームになってます、彼。Justice! Fuck you! Get you! こんなナチュラルに言うのって初めてだ。バイ
ょうどいいや。うんいやねバロンモンタージュ、始まったな。バレてますね。ワード変えこう。あいつワンコンでめっちゃダメじゃん。押し込みサイル。なんで見えてんのと思ったらあれか。もうつまんねえとって。気分悪い。バイバイ。バロンのいいと9個。 A の範囲広バロンどれくらいしまったの？あれ、サイラスって A 強化範囲広がるの？バロン、フラッシュ EQ、神。はい、橋本。サイラスって A 強化さ、A 範囲広くなるの？強くなるよ。広くなるの？なんだこいつだ。おいヨウが敵は身内におるぞ。バロンフラッシュして後ろに歩いていい打ちやがった。そう。浮いちゃった俺。敵は我だ。だんだん心惹かれていお前く。金もらっとるだろこれ相手に。あのフラッシュスコですを。俺でも心臓のために移動速度速くした。死んじゃう。なんかレベル3についてんだけど、CS さんほとんど一緒なのに。なぜですか？うん。わかんない。マカフィーのせいだな。ああいつマジでマカフィーだな。あらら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 ら。あ。もうやばそう。う。アワフ行きますわ、私。食べてんのか俺のワーク。はい。知らんうな。食わせてください。ウルト使っていいよ、その場で。いいよ。お何してんのお前。おー、フラッシュだ。わー、フラッシュだ。いけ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 えブリュールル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 ファッゴーうわおえ結構ジギー結構お前ニコ生っていうのに。新しいケップゴンドってるやん。ケプコ。お前、エビネムはバレた。召喚なんでお前人の泡食ってんだ。おーくっそ俺に振ってくるんですけど。もう気をつけて俺かもいなかったワードが完成してないんだ勝てる。時間が経ってば勝てる。お前2個マルク結構するよ。マニコマニコ。いやーありがてえわ。サイラス火力出るね。パッキンパッキンパカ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 お、パカチュウもいます。ゴー見たい俺のガンク。似ていやスペスペスだなんで俺今死んだ？すれイブリンか。イブリンで死んだか。俺イブリンの何に当たった今？フルト？何で殺されたか今わからんかった。ああ、負けたあれ。あのドラゴンフォーム絶対負ける。ミニオンが壁になってる。回復してる。これ、音声リプレイされるから5倍速でも。ここ。乗れろ。何の5倍速なの？これやってことの5倍速。雰囲気だけちょっとある。お前のマルク結構結構もう壊れる。めっちゃ回復してますね。これ、韓国のラップみたいな。結局さ、サイラスってさ、昔とコンセプト変わんねえじゃん。ダブルマンじゃん、ただの。そうだよ。何よって本当にわけわからんチャンピオン作ってわけわからん調整しか繰り返さん。お前2個マルク結構結構5倍速アッシュウルト使って。またしてるんですか。壊れるなぁ。お前2個マルク結構結構終わった。早っ。
終わんねえかな。 3倍なら聞こえるだろ。うん。お前にここは結構。もう聞こえる。このぺちゃくちゃ具合がいい。だからっつったね。ドラゴン対ドラゴン。あ、いった。ワードあ、いった。使ういってねえや。嘘ついた。うん、ドラゴンだけ確実に取っていくの助かる。うんで、トップ4。ポークが、俺が、受ける。助かる。ポークが痛いんです。入っちゃう。お、うまい。でも、惜しいかっ。こいい正行、さすが。死んでない、マジか。殺しに来てえな、俺。でもラッター買ってんだろうな。まあ行くんですけどね。サイラーソルから気をつけて、俺引っかかりに行く。行かない。差し出されたランタン。テレポートあったら俺ガンク行っとんだけどな、ボットに。ああ、これ見つかっちゃったー。なんであいつも通過1個はなんかできてるの？メン俺の方が早い。ノーコン。はい、帰った。じゃあねー。踊り出す俺。嬉しくて。前がやると思って出てきたんだけど。うん。ありました。はいいや、全く関係ない話なんだけどさ、俺の知り合いのがさ、なんか VTuber の配信にさ、オスプレイ大好きっていう名前で何人しとった。行くわ。お、います。彼。すぐあいつメジャー行くからムカついたね。誰？お前が出たのかお前も積んでいいんだよ。なんか。お前に僕はね無理ですわかるかトップだ。トップは無理です。なんで無理うん。ナックソン来たわ。もう理由を問うな。無理なもんは無理なんだ。わかるやろ。俺うまいな。じゃあお前は強い。力が欲しいから。ライフスティール。ならばくれてやる。ちょ。うん。うわイブレン来てるから気をつけてね。アニメすら書くのむずいな。そういう顔したの601かよ、イブリ。 301かよ、サイラス。行きますね、そんなこと言ったら。行くわ、もう。行きますね。行くわ、もう。行きますね。あ、使えんの。はい。はい。わけわからん今の。なんで炎症キャンセルされんの飛ばしたのに。死んでしまい、このゲーム。はいよ、トパ。何個ものかなんか結構仕様がおかしいんだ。言われるよ、ラックスにクソガキって。何160のダイヤモンドって終わってる。160! お、ほんとじゃん。欲張りなんだから。なんでお前のアッシャートゥースなんか積んどんだ。なんだリンガーだけど。お前が積むのはメジャーやろ、バカチン。早く金ぶりのメジャーのスタックを減らしてくれ。ハゲメジャーソウルスティーラー。結構。あ、使い置かれてそう。ナイス。イブリンがワンコンできる？まだワンコンできんか。フラッシュ吐いて。
おお、はかんでもいけた。なんか起きたよなんか。知らんけど死んじゃった。ぐるぐる。ぐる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 。本当におった楽しくなっちゃうなありがてえ。よし、今のうちにトップ行こぐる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 とかーん。おしっこの時間でーす。おしっこ、おしっこ、あらあら、ごめんね、おっつんつん。よう覚えたんだもん。いや、おしっこじゃねえよ。う。体にくる。見とるもん。何お前まだ見てる危険。うん。やった、まずいけ、蹴りしぐれる、これで。悲しい言葉じゃない。ドラゴンいけるべ、ドラゴンいける。トップに勝つしかいない。僕らのいけるいける。お前、ドラゴンスレイヤーやろ。いけるいける。見てくあーいけードラゴングリーンガミア。ナイス。あいつらバカだな。このゲーム。うわー助けてーシダーストが襲われています。やばい、つらい。つらいよ。やばい、エッチな気持ちだった。ボキューボキューボキューやばかった。マジで。反対に。ダメでーす。あーバイセコ。バイセコ。いないんだけど。帰ってきた。僕ら歌詞が出世するだけじゃ。うわ来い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 。売るときついな。はあジャングラー同士のオナニーじゃけ。おいおい、うわ What the fuck God fuck God ー。いけ、お前ならやる。あー、落ちたてかやだ、エブリンがなんか後ろの方で、俺がっつり見とるもん。エッチだ。語りのローとか語りにやってほしかった俺は。エンゲージがバルスって珍しいな。この、珍しくはないけど。いや、バルスのウルトを取られるとめちゃくちゃ苦しい。あー、惜しい。ああ汚れた血が。もう20スタックです、あいつ。お前2個もあるき、結構。もしとし笑い楽しみたい気持ちもあるが、私は誰か一人に任せよう。この最後の表の行方を。アイテム揃うまで時間がかかるんで。超俺やばいな、これ。どんなレータなんだ。ナイスまだいてよ、確か。お前ワンコンされるで俺かお前どっちか。本当に人が怖いんだよ。怖いから殺すんじゃん。おお、お前いいこと言う。ウルト上がるまであ、俺死ぬ。頼む、あとは。あー、頼む。ナイス。バイバイやった。来んな。くそ今だ。助かった。お前2個まで結構、ボキミッドにあいつ行った。誰イブリン。殺されたこと。よ
あ、無理だ、これ。うわつえ無理だ。あ、あ、ランタンを使わない外人がいます。いや、ごめん。多分ヤマと思った。さよならは悲しい言葉じゃない。それぞれの君と僕らをつなぐ。それは人によるよ。まあね。お、イブリング。締め殺せーおおーはい、終わり。マラソン大会。はい、終わり。マラソン大会。マラソン大会。はい、終わり。俺が取った、シャトランゴールド。うん、イブリンのうん。ダックスは。誰が持ってったのめっちゃ軽く出してったけど、誰か。トラックスは、誰だろうわかんない。だけお、ブビューのものじゃん。ブビュのもの、ブビュ。あ、ボットがレイプされちゃう。ドラドラドラ。ドラゴン。ドラちゃんと橋本ドラゴン取っとんのにさ、3つも。この状況なの笑える。あいつめっちゃ待ちかねてるやん、それ。エッチ。俺もバーラとサイラス。集まれみんな集まれみんな集まれワンタンコンボするな。ワンタン集まコンボするな。れみんな行くの俺いないよってレポートもないよ。行かなあかんうんって言いながら俺はボット。まずはこいつを溶かそうか何天の方好きわかんないも。しかして終わるあ、終わった。終わったくせ。お、よし終わりドラゴン4個取ってる。もう相手のゼダが俺をシャットダウンだって。どういうつもりだゼロ自分を殺すのあ納豆。終わったよ。すげえ高速ラップ。マジで。本当に。判断力。いつだねっち。てか寝てねえっすよ、サイラスが強え。寝た方がいいんじゃないすごいな、こいつサイラスめっちゃ連続で使ってんじゃん。ハマってそうお前2個俺ではないそいつは俺でカイザー。お前みたいな。俺でカイザー。レッツゴーマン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 。まさき今日はバイトうん。あマジかおい。ダメだ。バイトに。でも今日はあれだよ、台風だよ。多分コマンと思う。ああ、そう。つまる台風、言うて夜はもう過ぎるし。いや、夜が台風じゃん、今日。マジけそろそろ今、真上ぐらいでしあ、本当につまんなょ。。夜にはまあ。夜に台風終わったから、そろそろコンビニ行くかっつって。今、三重だよ、三重。3時間前に三重だからもう、今ちょうどあるか。そっち今風強いのわかんない。なんでわからんのあ、違うとこですね。えはじめましてはツイッター。はじめましてツイッター趣味性格が合いすぎてビビったうますぎるうますぎるうますぎるトップいく。じゃあ僕がサポートかなあ、俺ジャングル行きます何やろうかなお前2個マフル結構。ザック使ったもんやからザックジャック。からやったね次にバーモンがいいかな WQE 軽く出ねえかな、こいつ。これでいいや。なさすどこそれ。
かそれ好き。え ?ADC ナサスの可能性があるから。そうサポートナサスはこいつさ前から言ってるからさ、サポートナサスがワンチャンあんだよ。あ、そうじゃん。俺トうップ、るせえな。何今二人に言ったな、お前。これ構成よ。 What the fuck? いいのでは。お、みんな突っ込むお前2個丸ふ、結構、結構。これ構成いい構成いい。勝ちマサイキ以外が全員突っ込んでマサイキを見捨てるっていう作戦。あ、じゃあそれでいいや。あ、そっか。 WQER か。正社員はいいよな。プレミアムプライドで3個。シュッとー新次郎じゃん。な。新次郎。さようなら。笑っちまった。笑うでしょ。そういうので笑うからこいつつき上がるんだよ。俺の同級生にもオンだってしょうもねえこと言うけど、みんな笑うんよ。ガン無視して。今そうだな。無理だよ。条件なしだもん。もうこいつはインフィニティだから。インフィニティエッジ。一本釣りすべ、一本釣りすべ、一本。いやー、始まったな。よし、それなら、いいんすよ。いや、WD です、君は。ファームが遅いんでやめじゃあ俺 WS だった。体力めっちゃ使うんだけど、これ。使いません。安心してください。使いません。あ、好んでレベル1ファイト行くべ。引っ張れ。コツファッキューやった誰が止まっていっていたいいぞ、よし。止まってない硬くなりそうだ。プログラミングしとった。帰るべ。プログラミングで笑う。殺されたのよ。めっちゃ面白い。何プログラミングって。今ね、アバタラ君は、みんなが狙うザックではなくて、柔らかいソナをとりあえず絶対に行こうっていう決めとってイグナイト入ってた。ここ行くのもいいよねって。あれ、賢いかもしれん、それ。アバタラくん。だそしたらさ、2キル持ってきる可能性があるじゃん。レンちゃった方がいい。ミラー多いな。ミラージュ。魚とスライムだけだが、何言ってる？お前、朝鮮人みたいな話し方しやがる。何言ってる。はい、まずいっか、俺レベル1からぶっ殺すこいつら。フラッシュ入った方がいいよ、そういう時。間に合う？うん。お、あいつ見捨てますね。ガチャガチャしてな。あの猫ババ腹立つな。あいつ猫ババか。もたもたリロードおじさん。もた。フラッシュ。ここ。ない。でもお前が後ろ下がるもん。許す。いいエモート見してるわ。KO。でてれででれてて、お、溜まってる。そうそう。あぶねこれもらってる。え。うん、戦えるわ。極痛書いてんだわ。あと、200。言うて、金がちょっと待てばいいやろ。プロキシされているバカもいます。別によくない？どうしようもできんけど。まあ、お前は、キル貯めとけばいいからな。プロキシしとった。こっち側。いやー、殴りすぎじゃい。おー、下手すぎた。次、断撃ロボット。はーい。ごめんね。あ、持ってないとか。トップか、お前。トットッププ系。殺せるんか？まあ殺せるか、私もないし。トップ系ザックいる。しちゃった。今なんか見つからなかっ
それ間に合うよ。いや、いい、取らなくていい、俺。たまんでしょ ?9 は。そうじゃたまるよ、ちゃんと。あ。たまるのいくつたまんの12たまる、たまる。たまる、たまる。まあいいわ。テレポート来たやつ。何や頼むんだ。もう俺これ捕まえるかな、こいつと。プロ棋士したらもう一回行くこれ。あいつ、ダークシールド食ってたから。どうすかガチャガチャしてるのが悪い。うん。うるさい。俺レベル6で気持ちよくなりたいんだけど。なんもないよ、こいつ。走るしか。じゃあとりあえずこいつから。はいと。ナイスナイス。何が来たの？フラッシュもいらなさそうだったな、当たりが。まあ一応念のためじゃない。捕まえられるとあれさ、あれさ、絶対キャンセルするだろうと思ったらさ、あいつしねえからさ。買い物開きたんじゃない。はい、タイミング失いましたね。まあ、プロ棋士してもいいや。ベースよくないポーション、ポーション、ポーション。朝はかポーション。アレンジメントきた。これ、出すか ?EP として出そうや。手売りしようや。ムガつくわ。俺らのネタを先にパクった朝原翔吾が。なヤマトなんでそんな CS 取れてないの？最初の方邪魔されて飛べなかった。なるほど。めっちゃ玉投げられとんの笑ダメなのい。うぜえよな、あいつ。別に殺してもいいけど。じゃあ殺すか。引っ張れってやつは。来ない？あ、いいや。俺さすがに分かっとったわ、多分。うん。何やったらちょっと俺。あいつって、そういえばリコールタイムだったもうやだ。全然 CS 取れないけどなんか。お前が多分いい使っとるからで、後ろ公園ミニオンに。てか、ミニオンに A 死んでいいよ、かわした。じゃああれなんだよ。公園ミニオンは E ないと一発でラクミット。いかないんだよ。いやもう9と A でよくない？ 9が、 9でいい。 9が溜まってないもん。まだあれだもん。その時は、たわに殴らせて。そう、ほら、こうなるもん。ほら。行くわ。あ、取れた。前もって一発殴っとけど。いい使うと回らなくなって単純にもうスタックも食べれなくなっちゃうし。あ、やべえ、あいつなんだ。朝がじゃなかった。これ当たるよここ。ほら。いっちゃった。めっちゃダメだった。ごめんなさい。どうも、よろしくお願いします。早くさせてくんないの？こいつイグナイト持ってんだ。なんで？当たる？うわなんかいるなんかいる俺を殺したとに行くってどういうことだよ。あ、ナイス。マジかよ。びっくりした。いや、もったいないな。さっさとウルトでザック殺してる。砂抜き。俺のウルト外したのが悪い。いや、すいません。よく一回も変えたやつにいけるな。素晴らしい。 A0 は。あ、相手、新次郎だったらコラプトスタートでもいいかな。来る。私の方がいいと思う。私の方が他にやり合いんでしょ。ずっと戦えんじゃん。まあ、最初からやるかどうかは、まあ、相手わかる。早いあいつ。やれねえな、ウルトがないで。あ回復して。ザック来てる。
無理だ。死ね。あと、あー、ナイス。いやー、申し訳ないね。なんか。いや、まあ、いかん方が正解だったから、まあ、正直俺たちがやったのが悪いです。まだ一回も帰ってない状態で学もなかったし、多分殺せんよ。多分殺せんけど殺せんかった。あ、俺のウルトがあったらだけど、なかったし、俺も。全然スタックたまんねザックって長い声してるな。うん、山寺こいつでしょ。ああ、それっぽいわ、確かに。まだ確かに、山寺こいつがやってそういや、だな。山寺こいつなんだよ。タバオ君と同じですね。どうすればいいこれ俺。信じと相手。苦しみましょう。カバードがいいな。いいならアダプティヘルムかスピートビタあ、ザックだ。水もボトム行ったよ。フィズも言っとんなら話は別です。あ、終わったね。弱っ。あっぶねえ。できた。ナイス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 。ごめん。はい。はい、送ってくわ。はい。おお。わあしゃべる。ナイス。ああゆうち、殺せ殺せ殺せこ今のはよかったな。なんかいろん。なんか良かったことがあった。よかった。深いね、今の。ギャング何秒何秒前どうだ ?11 分成り立てぐらいかなといいんじゃないいや、そいつその前の集団戦から見てほしい。うまかった。トップ折れるんだけど、なんでまあ、ひたすらミニオンが幅投げとったし。どうすればいいの？何が正解なの信じと相手は。本アダ当はプティブフィルムとかどうなの正直それやってもやることあいつ変わんねえからよ。まあ変わらない。正直、ジャングラーとトップのこの相性が悪いだけだから、もうさっさとは。友達が壊すっていう。要はその話、なんか、時間が飛ぶ。マジ。はあ誰か、もう早すぎるあいつ足。あ。俺の火力がすごい。もううぜえ。すごいね。お、ザック。ザックが、ああ、マジか。ああ、あかんのそれ。今のクラウド。もう、アバタ君こっち来て。言ってる。今のは、魚食らうの。クラワンです。クラワマンです。クスタ。はい、バグ。何言った当たり判定バカ。スキン作るならさ、当たり判定ちゃんと分かりやすくさ。ナイスアバタ君もうマジ。光上完全に外れる。助かりました。マジ助かった。ザックミット。オッケー。いつもどんどんじゃん。うん。俺の配信バケツ飛んのなんか、時間飛んどったけど、それ以外は、飛ぶかな。なぜだラッパーの方が正解。うん。結構。うん、CS もらっていただ放送の時点でそんな、まだ録画になってない状態で、その着てられるか。いろいろやると思う。あ、もう、ダメか。一旦帰ります、すぐ戻る。いや。あ、あいつら息合ってなくて笑える。
もうぐしゃぐしゃ、ミッド。お互いが跳ねて跳ねまくって。外れんのもう、壊れた。下手俺。でも、お前はよくやったよ。安らかに眠れ。Rest in peace。助かりました。なんでやった今。わかんない。何でしょ俺今のは切れたね。もうあだで返したあいつ。信じられん。俺もう YouTube に広げる。俺も YouTube に広げる、これは。バカ。今もうその場で帰ってよかったもん。これでいい。やることないでしょ、その後。はい。バカ。いいや。いやー、やらかした、マジ。なんだ今のトロールは。面白い。あ。うわ、いや、まずねえ。そんな方じゃない。あ、てか、あんま。いいですか？いけな、もう、ウルトラだっちゃった。外ジールド入った、俺。ザック売ってるわ。ナイス。決めよやることなさそう。よし、卵。お、なんかおるよ、ここに。あれ持ってっちゃった、そっち。ああ、なるほあ、ごめん。ど。すげえ、あ、ウート使ったあいつ最後に。めっちゃ飛んでいた。なんか来てる、なんか来てる。アマタラなんで今いいで若干動いたじゃん。アマタルくん2回目のアホ。切れそう。切れそう。2回目の E は降りた地点で当たり判定あるからね、あれ。待ってるよ。アバタラくん、やらかす。秘宝、アバタラくん、クソをする。うんこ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 。壊れちゃうんこ。う。それ、ザコシじゃん。それ、同じだろ。ええんか。なんかいっぱいいた。え、なんか落ちた。なんで終わったザック、スイード。はい。ザックにハマった。おザックは面白いから。うん。やばいな、ザック。手品ザクがメットでガング見すぎすぎたの。1球しかされてないっていう。5回以上来たよ。 5回生来たの？うん。やばいな。5回生来て最初だな、買ってるの。ね、
ハッピーツリーうんち。あ、チームいんなんチームじゃん、あいつら。キモ。まきなりスポーツ部アイト。言いたい。左手でチンコいじりながらさ。だからそのパス使ってる。両手使ったらお前ら負けとったよ。あ、そこ。感謝する。ありがとう。信じの片手で殺された。うるせえや。信じの相手に逃げられる。やることないからな、うるせえ本当に。やつだ。うるせえやつだ。ああ、始まっちゃったよ。いや、信じないじゃない。スピリティブサイツなの。うるせえやつだ。うるせえやつだ。本当にうるせえもんな。ちゃんとしたの。偉い。始まったな。もう始まってるっていつも言ってる誰かが。すごいな。すごいな、今の。4時42分です。僕は勉強をしておりません。あさってテストです。やっぱ一番このことでやばいの、このそうだよ年齢に対して学年がおかしいからな。は、おガキの貸したやつもう一人おるだろ。普通じゃない？イメージだよ。一郎やんただの。あ、そっか。ふん一流で一郎。でも今期単位取れるから怪しいよ。そうだよ。まあでもアドバンテージだかだからら。いいんじゃない？そう、俺やもってるから OK。ちゃんと勉強しとるからこっちで。オッケー。俺が決めた。オッケー、グール。お前ハマったもしかして。サポートガールズ。バンド。ガールズバンド。ガールズバンド。俺サポート好きだからよ。おめえサポート好きだったの初めて知ったわ。このサポート。意外ですやん。別にいいけど。俺も好きです。どこにいるの？俺トップ行くもう一回。頑張れなさせ。もう一回信じろ来たら笑う俺は。どこでもいいよ。てか、じゃあ、俺、AD してやろうかな。お、行くせめて行くぞ、そう持っていくから、じゃあイグナイト持ってってくれ。あ、じゃあ、ヒールはいらないです。まあ、ボッター弾折れないんで、他レン頑張ってください。何も言わなくてもら最初、レンがエース早くなるから。いや、俺そっち近づけないんだよ。エースのやつじゃない、近づけんかったら誰も無理だから。アバタラ君が言うガバいことをガバタラ理論ってなんすかガバタラガバタラ理論。理論か。ソージャックスのスキン出せ。かっこいいでしょ。お前、バカにしてないジャックス。はい、お前レポート。第四に報告します10秒配り出せて。なわけねえじゃん。テンプルとかいう、あの傘何でダサ。いい感じ、あれ。いい感じだよね。あれが。ライオット JP、GG。JP。ちなみにマイティジャックス。マイティーソー。アイスホッケーやってるお前は絶やっぱ、ヒールの人間と日本の人間と感性違うの。対。いや、テンプルかっこいいよ。お、ケールじゃん、相手。猫ババじゃん。テンポ。マイティジャックさん一番か。マイティーソー。マイティジャックさん一番生きてる。ウルトラ俺、だからターンの黒マス。俺ユーモアもありますよっていう感じがムカつく。おしっこ出た。金玉触っとる。いい感じお前が俺が。羨ましい。いいな。金玉ねえからそれね。この玉なしが。お、深いね。つけても、代わりに何かつけたら、確かに。卵。ゆで卵。うらでしょ。ゆで卵でいいよ。ガバタラ理論。ガバタラ理論。重たそう、課長の卵ぶら下げとったら。ガバタラ理論。処理したら。金箱。金映え。なんで今日雨降ってんの？あれ。愛知県がやらかしたから。今日は雨って。
愛知県いつもやる数やん。そう。断罪。まあ、事故が一番多いからな。そう交通事故。 2番じゃない1位じゃないの？ ?1 位か。栃木と競っとるよね。そう。だから俺ら負けないように事故っとるいっぱい。あ、ほんまだ。更新、事故ったわ。更新だから、だからこの前、ヤマト事故られたんか。で、コウタ事故ったんか。あ、こうだ、そうか、事故ったか、あいつ。何こうたか事故ったって話。お前、お前、興味ねえつまずいて転んでたら、これでこんだ。泥水の中を今日。ディスコードが勝手にカットしちゃった。変にでもなるからな。そう、ムカつくわ。もうヤマトの配信終わります。エッジハンター、レンガ。もう切り抜いた、毒のところ。今日これ、追加するムービーに。アプリを取るから飛ばした方がいいな。てか、さっきのやついますね。誰？んランピ ?MG。ンクさ。っきのフィズ。タヌキか。タヌキのさっきの言ったな。俺、いいブンブン振り回しに行くからな。 WQ か。おー、すごい。めっちゃ似てる、本家じゃん。なんで俺昼ないか。昼も別に。どうする？君たちここに行く？できればアーマーペやりたいなと思ったりして。キモ勝手に。何のためのキルじゃん、お前の。何のための Q。金、暴力 Q。これ体力消費しねえっつって、体力消費するじゃん。はい。当たればダメ、消費しんよ。パッシブで。パッシブパッシブ。当たれい当たれい当たれい俺が食らったるって言ってんだ。ありがとう。言うねえ、君。コクやん、めっちゃ調子。はい、くらいあと。出しゃばるんじゃない。ケイリさん、僕はここ。ありがとう。痛いね。ちょっと反抗的じゃない？大きいじゃん。経験値が。あ、渡辺君のレベル2で俺いけないからね。うん。あー、ミニオン会えなかった。ミニオンオンミニオンオンミニオンオンミニオン。ミニオンオンミニオンオンミニオンミニオン。すまん。ケイル回らないよ。ガンクマン、行きます。普通に、きついですね。ボット終わりました。早いね。もうレベル達成ちゃったな。やりたくせえな。どうしよう。正直極かな。極でロングした方がいいかな。あ、来れる？ラッシュ。もう一回、レベル。あ、
くわ行くわ。まあ、俺行かなくていいか。これでうん、殺せん俺。よし。てかミスった。マジいやいいクソ恥ずかしいんだけど。その場ですわ。その場ですわ。その場ですわ。青バフもらえたのが嬉しいですね。でも俺マナ使うかな。見て確かに。お前、いつもはマナないもんな。復活してる。かわいそうだ。きつい。身分誰よ、誰か。頼みます。嘘じゃん。それ俺言ったらいけるかな。俺はいけない。アフターショックとゴンアーマー両方ないから。アタショックス、マイクなら言ってどうぞ。いくわじゃあ。マジか。そう、可愛い人見てくれ。足くれたの嘘セレッシンソロキルされた。多分散らしたな。死にそうそれ。まあ、一回だけ顔出すわ。ナイス。助かりました。まあ、俺はここまで乗った。あ俺はここまでは乗った。間違えた。最初にいる。なんとか。で、硬かったんだ。まあ、それもここまでだが。終わり。あいつの A かっこよくなっとんな。あれ A。これ A 敵。ああ、そう。今何レベル相手。なんだか、A しまくると、あ、それ聞かれる。強いんです。あ、そうやってから帰るんですけど。あうっとうしい。死なねえかな、こいつ。こんな取れるもん、CS も取れんよ。1残るな。1残るなよ。止まったんだけど。 1残るなよ。ロールが動いた。今、なんだ今の怖っ。
俺が止まった、一瞬。よくある。一瞬じゃないの。すげえ長いこと止まった。ザックめっちゃちっちゃくなっちゃった、俺の。小人になっちゃった。キルティーザック。めちゃくちゃ大きくなっちゃった。エミネムお前、ニコ生にケプコ、ケプコ。切れば。なんとかのお前みたいな。これ絶対 CS 勝てんくない？まあ、発動するかね、もう思うけど。ナイス。ちょっとマッセルだけだったな。一回だけだ。もう始まりそう。スレッシュ砂だっけダメですね。さっき走ってるよ。ナイス。これボーナスタイム。いや、血はなんだけどね。いや、血はなんだけどね。ハマるね、君。マサイどこ？見えないよ、まだ。まあ、いっか。絶対引きこもってる。あ、俺帰るふりして。もう全部していいんじゃない？お、当たった。ナイス。固まる魂。お、います。そうか、スロッうクわナイス。もうケースするかのような W を入れたわ、今。いや、別にお前ら育ったら強いだ。何長屋弁やっとんや、俺。石川のくせに。いや、お前だよ、模型今の。誰もお前に興味なんかね。マナが尽きてしまうな。これ T 分的何？次何？スーツ。相手が、サイズがあるのがなくてな。マジレジ進んだ方がいい。スピリットビサージでいい？うん。アダプティヘルムどっち？ビットビスタージでいいかな。スラッシュの本当にあれ赤に変わるかな。帰ろう。お、なんかいますわ。ナサス寄れるそれ。やる。これ壊しといたら壊した。あ、お前たちだ。前だろ。うん。タープレート欲しい。星狩りさん。クラウドに行くんだ。足早い。今、誰かが逃げる時のと予測したらもう言った。お前のおかげで
俺言わんで済んだのに。助かる。失礼しおきなかった。まずいですよ、ポイント。ワイヤー折ったのは知ったけど、やるしかなかった。やりたくなっちゃった。ありがとう。あれ、バロンさん苦しい。木の実取っといたな。マジ苦しかった。砂だけストップアップ作ってぐらいか。あ、そうだ、俺ジークコーバージュ使うんだった。最初ナイフ味なんか買ってんだ。トップウルトない？相手うん。ないよ。はい。ナイス。助かります。なんでメロンバグバグバグ。まあ、ライオットバグ生産機だから。いや、俺、ミニョンにマウスカーソル乗ってなかった。足に飛びはかってそのままキルをしたんだ。じゃあ俺裏から、もう、ゴツゴツ裏から回ろう。ちょっと、スタンだよ、あいつ言い訳か。トッピングはしたい。まあ、申し訳ないね。どっかで行く。ミサージュまあ、ビサージュでいいけどね。うん。ボットルの協力してくれませんか？はい。スワップする？なんだ俺、マナ回復する？ああ、これ役立ってるだろうな。こっち行くの。ナイス。は？フラッシュ。もう、はい。パンチ。足は急がに使えやってないじゃん、あれ。出さないんだ。マナがない。そこまで育ってしまったんですか。まあ、昼に言われながらまだ。いいよ。スナイパーじゃないかって。俺、軽く出す人もいないんだけど。まあいいね。相手噛み合ってね。やべえから、ウルト使うの早っ。殺そうと思った。強い。あー、人間で。届かなかったか。バガバガバ。あ殺せなさそう。それ、その可能性が出てきた。あ、縛るでしょ。打ちそうやした。忘れた。ドラゴンやってんだよね。何点はやってない。
ップ来てくんね。解凍されて苦しいんだけど。あ解凍されて、全然 A でいいんから。これ来てくんね。バレてるかな？バレてる？あ、俺、誰か。お。あ、ごめん、触ったわ。いいんか。今の段差だな。あー、俺のウルト、まあいいや。あいつ飛んであったの。どっち狙っていいか分かんこない。れ嫌だな。じゃあ、こいつ全然が。ナイス。ナイス。ナイスナイスナイス。あ、ドラマやろう。うん。なんで今勝てたんやろ。助かるね。経理見えんくなった。バイバイ。茂みのないレンガはもうただの猫。真っ青来た、真っ青来た。帰った。いいさん。レオナルド・ダイビエル、お前ちなみに4キロ持ってます。それアーバフちょうだい。ちょっと真ん中かけさせて。あ、こいつから取る。やれい、やれい。お前のキューでぶっ殺せ。惜しい。あこれはひどい。どうだ映画ない。ずっと描ける。お、カモがね。釣れた。じゃあ来たな、バヨヨヨヨンおじさん。ああ、ドラゴンってか、バラやるきちげえだな。やるしかねえやろ。間違えてウルトしちゃった。カーモンベイビーアメリカ。すごい。誰も来てくれない。カーモンベイビーアメリカ。テレポするわ、テレポするわ。ワード。ワード、テレポするわ。ワード。お前、Q のあれがないな。マナがあるかな。ある。20だよ、20。いや、こいつを取った。取り合いが始まった。なぜバロンにスマイトを使わん。お前最悪じゃん。その Q に優しさが全然スタックくれんよ、俺に。いいや、お前。死ね。優しさに包まれたなら、俺 A するからな、カバキ必要かもしれん。うんち出る。あ、俺持っていくわ。すべてのうんち。サップショ。いいの前がどれ取った。これもしかして集合のお時間。あだらくん、生きてるか死んでるよ。交通事故で死んだ。交通事故だな。まさゆき大丈夫かやっちまった。いいよ、ゴム。これプッシュすべきだった俺。それがボットってくれるのだ、もしかしたら。逃げてくる。しかも、王権積んでないタイプじゃん。うん。ハラスマンである。来た、やべえのが来た。いや、
じゃあ、バカ。ああ、 150AP しかありません。頑張れー。あ、お前だけ。おお、すごいことになった。いいね。さあ、タイムです。タイム。助けて。あ、いい。2回目発動するの早かった。あいつバカだ。舐めるなって。そうです。火力やっぱ足んねんな、俺。苦しい。まあ、スタックも460あるから。お、超ザックでかくね。あ、そうかな。同じのあるじゃん。大きくなってくのか、それどんどん。めちゃくちゃご利用しした。それが積んだ方がいい。まず育ててないと。ケールの下にめっちゃなんか、カエルの下みたいな。ダメージ出ねえな、ジャック。これお前持ってって。早く取れる前に。おお、行ったばかり俺、行くしかねはい。俺も今日1200ダメ出とるやん。500は溜まってるのか。おー、痛い体力え。バ感ロンタイム、バロンタイム。見てあ見て。モリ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 。バロンめっちゃ揃ってんだ。モリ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 。見てないうちにお前スーパーキャリーになったるやん。いいけど俺もあった。バロンお前楽しいか。まあまあ。まあまあ、お前これでまあまあか。それでまあまあ、望み高いな。ガーディアンエンジェル買おうかな。どうしよう。どう思う？ガーディアンエンジェル。足早く。働くレベルが上がってない。ふん。行っちゃったー。早くが全然出ねえな。いっちゃったー、いっちゃったー、いっちゃったー、いっちゃったー。ちゃんとサポーターアイテム積んどるからな。で、なんかやってる。でもケースしちゃう。怒られちゃうやつだ。奪う。マジでや。ケールを先にやってくれませんか？どう見てもケールからだったでしょ。お、あった。うん、レイドボス。普通のボスになっちまった。やべあー欲しいね、今の。ガタイがでかかったな。死ぬ気配なかったな、レイドボスの時は。くっそ。
死んじゃった。ナイスお前シューティングゲームでもやっとんの？また当てたもん今やっとんの？あー、バロンいったわ、これ。スティール見れるからな、E で飛びながら。こっからここ飛んでバロンスティールするからな、あいつ。あー、面白そう。やってない。やってない。期待しとったらちょっと。まあ、デラパールチ俺、ボットプッシュするわ。俺ずっと使い確保されてる。バグ。ほんでやん。俺もずっと視界かかってた。バロンやるの？俺、壊すに G コンバース積むんだよ。俺、あれだよ、毎回やると使うたびにみんなにつけとるよ。マミーポコパンツあれ。みんな一人で笑える。じゃあもうこの系殺していい？イブさん、ああ、毎回引っかかる俺あれに。バロンやったフリーある？ここ入るだけ？サンタクロース is coming。反転しそう、これ。うん。ナイス。えナイス。でもバロンにしとくれ。てか、なさすぎ曲がしてきた。取れる？うん、夜。ナイあ、間違えた。ス。マジ100ミスった。やべえ、相手のマスターにバロン持ってるぞ。面白い。ひどいな。すごいな、スレッシュに取られる。スレッシュの AA で取られてそう。マジちまうい。やべえ、やべえ。ね。バロン持っとる生きてるやつは死んだが今。まあ俺がバロン見たとこあるからな。じゃあ頑張っていいで帰ってきて。これあれからほとんど冷戦終わってから本当に天谷君と一緒に行動してね。マミーポコパンツどっちがいいの？それと。どうだ、技。よし。技の場所わかんない。お、ナサさん、ドラゴン復活ですよ。うん、取り合いが始まった。絶対なさすぎらお前最悪フラッシュで来いよ。もういかん。あいつ、ミッドの方が効率いいからミッドしやがって。実際こうだろ、正しいのは。楽しい。楽しい。前マクロ知ったな。お、いいぞ。あ、ミスった。あいつ足早くね。あれ、デジャブかもしれん、今のは。足。パンチボス。誰もミニオンプッシュしんだ外視観で撮る。あとあいつの仕事だからね。誰あいつって。ちょっと魚か。うわっナイス。ヒールしたる、お前のために。あ助かります。
ゆきーずれた。ずれてる。飛び跳ねでずれるの。あるわ。俺普通にウルト使いながらペンペンして死のうと思ったのに。死ねよ。死な死んでねえじゃん。もう、死んでねえじゃん。試合はまだ進行中。テレレテレテレテレレンガは倒るのめっちゃ早いんだよ。もう一回言っとこう。ゼラスさん S マイナーやるわ。ナサス S マイナー。途中で俺、そのプッシュした時、一気に2本折れたよ、タワー。うん。めっちゃ速かったよ。 BFS スコナサス BFS スコこれ知見行こうとした。なるほどね。ね、スレッシュすごいなって。休憩したい感はある。ここまで勝ったから。ここまでテンプレ。いいセンスだ。でも、どうなんでしょうね。敵チーム全員残ってるよ。なんかお前がスレッシュすごいなっていう謎の文章残すから。なんでスレッシュすごいなって言った。あれって、うんいい用語されたから。スマイト使って直すって言ってたんだからね。あいい感じに旅った。まあ、まさきはどうするもう一回行くやめるわ。こいつあれじゃん。わしまいもようかな。えええ終わろう。えいやー、疲れた。ダンク強くなったわ。まあ、ナサス OP ってことで。そうすん、ジャックもう一つやね。勉強する気全くないわ。いいよ。FF を開いた俺がおる。お前、ニコマル空気結構。あぶね危ねえ。俺も FF やろう。あ、じゃあ俺もやろうんう。FF。ファイバン。ファイファンやる。今からファイファンやろう。じゃあ。眠気眠れね一緒にやるファイファン。ファイナル。あ、でもあれ通信できたっけ？通 DS あればできるよ。いや、俺 PSP のやつ。 PSP は難しい。あれできんが通信。フラクションリプレイ、フラクションリプレイ、フラクションリプレイ、フラクションリプレイ。ああ。やっちゃったね。みんながワールドやってる間、